週刊日経トレンディ、今回は最先端はここから始まる北欧ヒットの秘密と題してお届けしています。はい、さて北欧ヒットを知るための2つ目のキーワードは家電です。はい、今から遡ることなんと105年、1912年に家庭用の電気掃除機を世界で初めて製品化したのはエレクトロラックスなんですね。はい、そうなんですよね。あの最近では日本市場での声が発端となって、布団用のヘッドが開発されまして、床掃除機、ハンディクリーナー、そして布団クリーナーを兼ね備える1台3役のエルゴラピードリチウムベッドプロパワーという商品が誕生しています。北欧はデジタル機器とかあるいは小型家電にもモダンで機能的な一品というのがたくさんあるんですね。はい、例えばプラントイ6スマートガーデンという、これ水耕栽培機なんですね。水栽培する機械ですね。はい、これは、日照時間が、短いフィンランドで開発された商品なんですけれども、屋外に、家庭菜園を作るスペースを、確保しにくい日本の都市生活者にも向いてるんですよね。はい、これは水と栄養剤をタンクに入れて、種が入った専用カプセルをセットします。はい、そうするとあとは栽培プログラムが植物の成長に合わせて光や水の供給量を自動で調整してくれるという、まさに植物栽培ロボットみたいな感じなんですね。いいですね。それからこれはですね、ぜひ写真見ていただきたいんですが、ノルウェーのウィルファスバートプレシジョン、オートマティックコーヒーメーカーという商品があるんですけれども、長い名前ですけども、長いです。はい、で給水用の、ボトルとドリップする部分が離れたとても特徴的な構造になっていて、非常にモダンなデザインというのが魅力なんですね。でこの水の量に合わせてね、ダイヤルを調節するだけで抽出に最適な温度と速度を、緻密に制御してくれるんですね。なのでプロの本格ドリップというのを誰でも手軽に楽しめるんですよね。はい、それからですね、室内にいる時間が長くて音楽や映像を楽しむ文化が北欧には色濃く根付いているそうです。フィンランドのジェネレック、ここは世界中の音楽スタジオや放送局などがこぞって導入するプロ御用達のメーカーです。実はこのスタジオにもあったりするんですよね。そうなんですね。はい、一般向けにも展開していて、例えば G1 という商品は全高がわずか20センチ弱と小型なんですけれども、音圧と豊かな低域の再現性に秀でているそうです。はい、